しゃれ、かわいい。あ、もう匂いがやばい。これもう目がやばい。絶対食べられない。このままじゃ。皆さんこんにちは。今日は久しぶりの業務スーパー購入品です。ちょっとね、久しぶりに行ったので、すごく新しい商品があったりとか、ワクワク楽しくお買い物できました。それでは早速紹介していきます。最近ね、インスタグラムも何かストーリーも含め一投稿はするように頑張ってるんで、ぜひフォローお願いします。まずこちら初めて見てテンションが上がりました。冷凍の USDA 認定オーガニックのブロッコリーです。しかもめっちゃ安くって、冷凍有機ブロッコリーで中国産になるんですけども、アメリカの USDA 認定オーガニックを取ってるんで安心して食べられるんじゃないかなと思って、お安いし2つ買ってきました。ブロッコリーはね、冷凍じゃない方が美味しいのは美味しいんですけど、まあ処理が面倒だったりとか、やっぱり冷凍だと手軽に使えるので嬉しいなって思いました。あとはいつものブルーベリーです。今回はカナダ産しか置いてなかったですね。カナダ産のものはプチプチプチっと蓋が閉められるようになっているので、すごく便利です。はい、こんな感じで大粒のブルーベリーがたくさん入っています。はい、あとはラズベリーです。こちらも 500g たっぷり入っていて甘酸っぱくてリピート品になります。子供たちもすごく好きなので、おやつ代わりにあげたりとか、ヨーグルトに入れたりとか、私もビタミン取りたいのでよく食べています。はい、こちらラズベリーなんですけども、ジップとかになってなくて使いにくいので移し替えて保存します。セリアのジップ M サイズにちょうど入ります。あとはこちら初めて買いました。天然のカラスカレーの切り身です。ノルウェー産のカラスカレーらしいです。天然ということでお安いですし買ってみました。なんか子供の頃ね、母親がよくカレーの煮付け作ってくれてたなぁと思って、そういう感じで食べようかなぁと思いながら買いました。そしてスモークサーモンです。これも何度もリピートしていて、5枚ぐらいしか入ってないのですぐになくなっちゃいます。でもね、冷凍庫にあればちょっとおつまみにしたい時とかにいいので買いました。子供もすごい好きです。あと冷凍品はこちら今回も買いました。瓶です。台湾屋台でおなじみの瓶、何度もリピートしています。ほうれん草です。でこちらは防腸剤以外無添加で本場台湾産になっております。このね、バジルがすごい気に入ってたんですけど、バジルはなんかよく見たらいろいろ入ってたので、やっぱほうれん草かなと思ってほうれん草にしました。フライパンでね、焼いて食べると外がサクッとして中がもちっとしてすごく美味しいです。大人はコチュジャンなんかにつけて食べたりしています。あとはこちらが冷凍チヂミです。野菜たっぷり冷凍チヂミ、こちらもね、ベーキングパウダー以外無添加で韓国産になっています。すごいね、美味しかった。なんか前回かな、久しぶりに買ったんですけど美味しかったし、やっぱ手軽でいいなと思って、作るのも簡単なんですけども、でもお昼一人でとか時間がないっていう時本当にいいですよね。今日私ランチに一つ食べるんですけど、昨日夜まで遊びに行ってたから今日朝子供たちのご飯がないってなって、このチヂミを焼きました。美味しく食べてました。あとはこちらも冷凍のリピート品、ズッキーニ、スライスズッキーニです。このスライスの断面がこうギザギザってなってるのがなんか私美味しい好きなんですよね。お味噌汁なんかに入れて飲んだりしてます。あとチゲ系に入れたりとか、ちょっと韓国っぽい料理にしたい時とかに入れたりしてます。ズッキーニ自体も好きだし、すごく手軽で嬉しいです。あとはこちらも何度もリピートしています、冷凍のムール貝です。これの大容量パックはコストコにも売っています。でもやっぱ個包装これぐらいが便利ですよね。いっぱい食べるわけじゃないから、湯煎したり電子レンジで温めるだけで簡単に美味しいムール貝が食べられます。皮付きムール貝のみなんですけども、結構塩味が効いていて、出来上がると美味しいスープができていて、そのままパスタにしても美味しいですし、このままおつまみにしても美味しくて、今度ママ友と昼飲みする機会があるので買いました。はい、そしていつもの豚生姜焼きライスバーガーです。これも毎回買ってます。国産米 100% 国産豚と玉ねぎを使用していますということで、これもレンチンして手軽で美味しいです。ありがたい。そして用冷蔵は今回若鶏ささみ初めて見ました。業務スーパーのこの上州高原鶏シリーズ、ももと胸しか見たことなかったんですが、ささみって初めて見たので買ってみました。ただ筋取ったりとかはしてくれてない、筋切りはしてくれてないから、コストコのものよりかも使いにくいのかなと思いますが、お安いです。この大量2キロのささみの
筋取りがめんどくさいじゃないですか。包丁でこうやって筋取っていくんですけど、筋取りがめんどくさいので、コストコのささみを見習って筋切りにしてみようと思います。こういう感じでこの硬いところだけ切ります。コストコの大容量のささみはこの筋切りしかしていなくて、筋抜かなくても全然食べられたので、これだけで下処理していこうと思います。こちら筋切りで半分ぐらい下処理したので火を通します。でもまだあとこんなにあります。すごい。こっちは筋切りだけして冷凍しようと思います。はい、白ごま、にんにく、鶏ガラ、お醤油、適量入れてきゅうりと和えました。これだけで美味しい。すごい大容量。そしてこちらがグラスフェッドバターです。無塩タイプを買いました。原材料名ニュージーランドの生乳のみです。大草原で育った牛さんの生乳のみでできているということで、お安くね、業務スーパーで手に入るのが嬉しいです。結構無塩タイプはもっと大きくて倍ぐらいお値段するものしか迷わなかったんですが、それより小さいサイズが出ていて、パッケージもなんか可愛くなっていて、とってもありがたい、嬉しいなと思いました。はい、ちょっと我が家のバターケースには大きいサイズなんですけども、これに無理やり入れています。あとヨーグルト2つ買いました。食べたことないかもしれないけど、すごく安かったのと、短鎖脂肪酸を生み出すって書いてあって、ビフィックスヨーグルト、プレーンタイプとほんのり甘いタイプ、ちょっと腸内のいろんな菌を増やしたいなと思って買ってみました。ほんのり甘いの方をラズベリーと一緒に食べてみました。ヨーグルトのちょっと甘いのとラズベリーの甘酸っぱいので、すごく美味しいですね。結構ギリシャヨーグルトが好きなんで、こうもったりしてるヨーグルトが好きなんで、ちょっとプリンとしてる質感だなぁとは思ったんですけども、美味しいです。あとこちらめっちゃでかいスルメ2つ買いました。国産スルメ、国産のスルメイカのみです。1枚って貴重だし、なんか子供もイカの姿を見れるのって面白いと思うし、勉強になると思うし、ちょっと一個ぜひ子供と一緒に食べたいなって思ったのと、もう一個はそのママ友と昼飲みする機会があるので、その時にと思って買いました。これさっくのかな、包丁できるのかな、どうなんだろうなんか子供の頃よく母親が出してくれたスルメ、醤油マヨつけて食べてた、それが大好きだったのを覚えてます。切ってあるスルメ、裂いてあるスルメもいっぱいあったんですけども、全部ねなんかいろいろもう味付けがされて入っていたので、このスルメのみって貴重だなと思って買いました。あとはこちらアーモンドフィッシュを買いました。これアーモンドフィッシュって昔からあるけど美味しいですよね。子供の頃から好きだった。もうねちょっとこう味付けがされちゃっているんですけど、そのママ友と集まる機会に子供もねいるので、まあ甘いおやついっぱい食べるよりかはこういうものをつまみに食べてもらった方がいいかなと思ってこちら買いました。それで言うとこちらもその時に出すかはわからないんですけども、友達とか来客があった時に出してもすごく彩りが可愛くて、みんなで食べると子供たちもめちゃくちゃ食べてくれます。お野菜を素揚げしてあるだけなので、本当にこう晩ご飯カレーのトッピングとかそういった感じでも使えますし、とにかくね色が可愛くて、紫とかねオレンジとかも入ってて、何度かリピートしてます。普通に来客時にはチップスとして出しても喜ばれます。ちょっと塩振ってもいいかも。あとはこちらもドライオレンジなんですけど、すごい美味しそうで気になったのと、保存料とかは入っているんですけど、まあね、あの普通のおやつよりかはマシかなと思って、お友達ん家行く時とか来てもらう時とかにもちょっと出すと可愛いしおしゃれかなと思って、私も食べてみたかったし買いました。あとは何度もリピートしています、こちらはオーガニック全粒粉パスタです。茹で時間も7分で使いやすいですし、ブラウンのパスタですけども、子供たちも美味しいと食べてくれるので、バジルパスタがすごい好きで子供たち、なので今回もそうしようかなと思って買いました。はい、こちら無添加の食べるいりこです。国産のイワシと食塩のみです。はい、出汁を取ったりするのもいいんですけど、このままねおやつ代わりに食べる、子供たち大好きで、おやつ食べるんだったら最初にこういうのをあげて、ちょっとお腹を膨れさすというか、おやつの代わりにあげたりしてます。あと普通になんかカルシウム取る意味合いで、ちょっと小皿に入れてあのご飯時に食べてもらったりとかしてます。私もねこうしっかりカルシウム取っていかないとと思って
骨がもろくならないように買いました。あとは、はい、もみのり2つ買いました。こちらも何度も何度もリピートしていてすごくお気に入りです。子供たちもこれかけると何でもサラダでもご飯でも何でもたくさん食べてくれます。はい、韓国産の海苔と油と食塩のみでできていて、結構大きめカットの韓国海苔で割と大容量でとても美味しいです。そして今回はね、家に海苔がもう何もない状態なので、こちらの韓国海苔も焼きたて出荷2つ買いました。これもね、とってもお安いし美味しいしシンプルな材料でできています。あとこれもめちゃくちゃ気になって買えて嬉しかったです。ファーマーズオブワインオーガニック白です。イタリアの白ワイン1030円、税込み1133円と、はい、同じくファーマーズオブワインオーガニック赤です。ブドウの旨味が凝縮された味わいのイタリアワイン、こちらはブドウの旨味が口いっぱいに広がる余韻の長いワインらしいです。なんかすごくね、パッケージも可愛くて、なんかギフトとかでも良さそうなぐらい可愛い。これが包まれてるわけじゃなくて、もうこの紙で包まれてるみたいな、このパッケージがもうラベルなんだ。おしゃれ、可愛い、もうすごいくっついてる、しっかり、とっても楽しみです。あとは久しぶりに買いました、こちらチョコとヘーゼルナッツのグラノーラです。これのね、いちごとかはすごい香料がきつくて子供食べてくれなかったんですけど、これはね食べてくれたと思うんですよね。朝どうしても時間ない時、ご飯もなくて時間がないっていう時、やっぱりストックでこういったものがあるとすごい便利で、今何もないので一応買っておいた感じです。あとはこちらもリピート品です。ミックスピクルスです。人参、カリフラワー、玉ねぎ、セロリ、キュウリ、パプリカなどが酢漬けになっています。オリーブオイル、お酢、砂糖、食塩に使っている無添加のピクルスです。これもね、お客さん来た時とかにすごくおつまみによくて、あと長男がピクルス大好きなんですごいよく食べてくれます。キュウリのピクルスはまだお家にあるので今回こちらにしました。そしてこれなんか前から気になってたんですけど、これなんだろう、飴かな。今回気になってたので買ってみました。あ、原材料名、梅、砂糖、蜂蜜、食塩と、あと添加物っていう感じなんで、梅なのか、長男が梅好きなんですよね。こんな感じで、6個個包装で入ってます。うわー、すごい。めっちゃ美味しそう。トゥルントゥルンの蜂蜜梅です。甘い。梅干しというより、本当梅のお菓子ですね。蜂蜜味の梅のお菓子。美味しい。好きかも。あとお野菜ね、最後に買おうと思って忘れてて最初に手に取ったものだけになります。はい、新じゃが、もう新じゃが出てました。鹿児島県産、めっちゃ安い。結構小さめのサイズなので、このまま使えそうな可愛いサイズです。そして福岡県産の長茄子、なんかちょっと暖かくなって久しぶりに茄子食べたいなって気分になったので、なんか今食べたいって思うものを摂取するのが一番ね、体にいいかなって思うので茄子買いました。久しぶりに大好きな煮浸しにしようかなと思います。はい、大好きな茄子の揚げ浸しになりました。あとは良くないなと思いつつ、ペヤング焼きそばハーフ&ハーフって面白いし久々に食べてみたいと思って買ってみました。ちょっと激辛は食べられないのでソースを少なめにしないととは思うんですけど、ハーフタイプの超大盛り焼きそばが出てました。中開けて、あ、開けすぎてる、ここまでなんですけど、見せたいなと思ったら開けすぎちゃったけど、こう分かれてるわけではなくて、このまま2つ入ってます、麺が。そして火薬もう一つで、でソース辛いのだけ避けるとか無理ですね。激辛ソースと普通のソースになってます。あとふりかけがついてます。どうしよう、これ絶対私辛いです、どうしよう。うわー、久しぶりだこの感じ。お湯もたっぷりいりますね。あ、足りるかな、お湯、お湯もいつもよりたっぷりいる、そりゃそうだ。ちょっと足りないけど大丈夫そうかな。やばい、お湯入れたまま忘れてて、仕事してたら集中しちゃって伸び伸びになっちゃった。しかも開封しすぎてたから湯切りもうまくできなかった。ちょっと半分以上辛くない方のタレで混ぜちゃって、薄くなっちゃうかな。でこちらは激辛ソース全部入れたらやばいから、ちょっとだけ、ちょっとだけにしとく、めっちゃ残しとく。
あ、もう匂いがやばい。これもう目がやばい。絶対食べられない。このままじゃ。あ、もうダメだこれは。なんかもう蒸気の目が痛いぐらい。こっち食べられるかな。うん。あー辛い。ダメ。ダメ辛い。ちょっとおたふくソースで甘くして食べられるかな。辛すぎる。いかがでしたでしょうか。こちらが今回の業務スーパー購入品でした。皆さんの業務スーパーのおすすめもそうなんですけども、都内でおすすめの業務スーパーの店舗あるよって方はそちらもぜひ教えてください。置いてるものが業務スーパーによって違ったりするので、結構私も都内いろんな業務スーパー回っていて、おすすめ店舗知りたいなって思います。関連動画には業務スーパー購入品再生リスト、コストコ購入品再生リスト貼っておきます。インスタグラムもよろしくお願いします。また次回のビデオでお会いしましょう。さよなら、またねー。